たくんのゲーム実況チャンネル。本日はスマドラの最速リセマラ方法をご紹介します。サクサクチュートリアルを進めていきましょう。それではうーたくん、よろしくお願いします。はいどうも、うーたくんです。本日は、スマッシュドラグーンの最速リセマラ方法をご紹介していきたいと思います。最速といってもですね、初めてスマドラを、スマドラというアプリをですね、知った方もいると思いますので、チュートリアルを、フルで見ていきたいと思います。ところどころ飛ばしていただければ、幸いです。スマッシュドラグーンをですね、少しやってみた感想としては、非常に面白い、簡単でありながら奥深いと言いますか、なかなか頭を使います。最初のうちは、簡単な感じがするんですが、どんどん先に行くにつれて、壁が出てきます。まだモンスターもですね、少ないので、なかなか、できることが限られてくると思うんですけど、それでも、自分の手持ちのモンスターを、育てながら少しずつ、ステージをこなしてレベルの高い、パーティーを組んでいければなと思います。でもですね、最初のリセマラ、これ非常に重要です。無課金で行くには、やっぱりリセマラで、いいキャラをまず出してからスタートするというのが、どのアプリでも、大事なんではないかと思います。ただこのチュートリアルを、ご覧になっていただければわかると思うんですが、非常に長いです。私はもうリセマラは、十数回やってますが、星6のキャラが1体だけいるんですが、1% の確率で、出るんですけど、全然出ません。無課金でやっていくには、この最初のうちに出しておきたかったんですけど、諦めるしかないと言いますか、非常に難しいということですね。ただ星5のキャラでも星6に進化するモンスターいますので、妥協と言いますか、自分の好きなキャラで、進めていければなと思います。最低1体ね、好きなキャラ出たら諦めるというのもいいでしょう。ここから、入ります。手前にいる緑のが自分の、モンスターです。で奥にいるのが、敵モンスターですね。でここで、ちっちゃい変なのが出てきたんですけど、これをつないで、相手に攻撃するとコボックルですね、これをコボックルで、コボックルに属性があります。この属性をつないで相手に攻撃すると、相手で攻撃すると、でこれはつないだ数だけ攻撃力が増すらしいです。その辺詳しく、後で説明が入ると思いますので、これが今チュートリアルの、ラスボスといいますか、ボスですね。弱いです。今自分の、モンスター、手前のモンスター、緑のモンスター、これ星5です。で相手の、馬みたいなモンスターですね、これ星4です。かっこいいの星4です。今左上に、ゲージが溜まりましたね。これを必殺技みたいなのが出ます。名前ちょっとまだ分かりましたね。必殺技が出ます。このストーリーがね、あるらしいので、ストーリーも、楽しんでいければ、より一層面白いんではないかと思います。ところですかね。何が面白いって、攻略していくとですね、だんだん分かるんですけど、なかなかコボックルがつながっていかなくなるんですよね。それが難しくて、イライラしながらボコボコにされながらやっていくんですけど、でもつながった時の爽快感ってのはないなって思っちゃうんですよね。だから単純に、パパサクサクっとできるゲームではないのかもしれませんね。ちょっと頭を使いながらセンスも磨いていかなければと思います。これそれから13年後となっていますが、いまいちこれストーリーを把握できてません。チュートリアル十数回やってますけど、チュートリアルに、全然もう
こう神経がいかないと言いますか、集中できていません。なので、こういう機会にゆっくり見ていただければなと思います。最速リセマラ動画と言ってますが、最速ではありません。チュートリアルのスキップとはしていないので、鬱陶しい場合はどんどん動画飛ばしてもらえればと思います。この白いやつがですね、ちょっと生意気で鬱陶しいんですけど、あんまり気にしないでください。ここでまずプレイヤー名入れます。私はウータ君で登録しています。もし機会があればフレンド登録とかしていただければと思います。後でね、フレンドの ID ですかね、いつか公開したいと思いますので、どしどし、フレンド登録していただければと思います。まずですね、この冒険に行くにあたって、まずこの女の人が、いろいろ世話してくれます。こうボイスが入ってるんですけど、フルボイスじゃないんでね、なんかいまいちな感じがするんですけどね、どんどんスキップしてください。リセマラしてる方、どんどんスキップしてください。時短できます。全然見なくていいです。この辺は1回見てください。1回だけでいいです。あとですね、これ面白いのが、キャラクターの、自分のキャラクターの、目だとか、鼻だとか髪だとか、容姿を変えられるんですね。だから、少し飽きてきたなとか思ったら、そういう細かいとこまで少しずつやると、より楽しめる何か違う、方向で楽しめるんじゃないか。遊び方がですね、結構広いです。ただクリアしていくとか強くなりたいとかじゃなく、友達とですね、どんな、容姿でどんなキャラに乗ってみんなでワイワイ攻略するか、これ共闘というねシステムマルチですけど、あるので、そういうのでもね、ゆっくり楽しめるんじゃないかと思っています。そうですね、自分の、手持ちのパーティー以外に、サポートといってフレンドとかのですね、モンスター選べます。これが非常に重要で、サポートのモンスター選ぶ場合は、スキルとか、属性とかですね、ここの辺をですね、きちっと見ていかないと、後々詰まっていきます。そこだけ注意していただければと思います。序盤はね、全然あんまり意識しないでいいと思います。属性ですね、属性も、よく確認してください。今説明ありましたが、上のゲージが、緑のゲージが HP です。これがなくなるともちろん死にます。今は、緑と赤の、コボクルだけ出てるので、チェーンをつなぎやすいです。どんどんつないで、敵へ攻撃します。でこれ敵からの攻撃も来るので、敵の下のゲージの HP の下の、HP の右側にある、タイマー、これが相手の、攻撃してくる、時間です。なのでうまくかわせたら、HP 維持できます。今10ってなってるところですね。はい、ここはスマッシュスキルゲージ、必殺技ですね、SS ですか。これ出せるようになります。これもモンスターで、いろいろ違うので、好きな、モンスターの、SS 確認していないと、使い方全然違いますので注意してください。赤のコボクルつないでます。ダメージ食らってますね。でこれ敵も動くので、敵の攻撃とかの回避は一度で重要です。これね、結構幅広いエリアでチェーンつなげますので、結構楽しいです。はい、あんまりすんごい考えなくても、つなげるやつが分かりやすいので、非常に楽しいです。でキャラクターもね、かっこよかったり可愛かったりするので、星5だとか6だとか、強くなくても、自分の好きなキャラクター育てていくだけでも全然楽しいです。これ後から多分、説明入りますが、これモンスターが武器とか、盾とか、あと服になったりするんですね。だから使えないキャラクターでも、全然この使い道があると言いますか、遊べるんですよね。これは深
ぱいですね。この辺もどんどんスキップして飛ばしていただければと思います。次のチュートリアル。今クエストの1章をやっていますが、クエストの1章すべてチュートリアルです。ここはもうサクサク、ここですね、これ、乗ってるライドのモンスター以外に、武器、盾、鎧ですかね、できます。今星2のモンスター武器にしました。剣になっていると思います。でここ進化強化でですね、スキルっていうものを解放できるんですね。これスキルっていうのは、ライド、武器、盾、鎧すべて、別々のスキルがあります。なんで、それぞれスキル解放しなきゃいけないので、必要素材をですねちょっと集めるのが大変なのかもしれません。これスキル解放されました。ダメージがプラス 25% です。雷の、コボクルつなぐと2体以上つなぐと、スキルを発動するという風になっています。この辺も細かく見ていくと、今のモンスターは回復スキルを持ってますね。これ回復スキル非常に重要なので、覚えておいてください。HP ザックザック削られた時回復スキルないと大変です。これですね、スキルの説明です。ダメージアップの効果、水のコボクルを先につないで攻撃して回復、で雷のコボクルをつなぐと攻撃力アップ、サポートの水モンスターのコボクルスキルで回復で、武器についてるさっき、スキル解放した武器の、雷のチェイン、雷のコボクルつなぐと、攻撃力アップというスキルですね。これは今回復スキルが、出ました。これで攻撃のスキル出ます。攻撃アップとなっています。右画面上見てください。攻撃アップとなっていました。でどんどん進んでいきます。ボス戦の前に、何体か出ますので、5チェーン以上でボスに攻撃スマッシュですが、これですね、スマッシュアタック。これ面白いです。これ非常に面白い。スマッシュゲージが満タンで、このレインボー、コボクル、レインボーコボクル、これが出ます。このスマッシュタイム、これ全部つなげられます。これ非常に面白いです。全部つないで攻撃。これどんどんつなげます。どんどんつなげます。これヒット数溜まってきます。ヒット数溜まってきます。このヒット数に応じて、決まるんですね、ダメージが。で、940。でも宝箱になってきましたけど、これ HP を回復する宝箱になってくるので、HP 管理非常に重要になってきます。これ今 SS 溜まってますね。SS を使いたいところですね。これ回復のスキル出てます。これ SS です。今1。これで攻撃力アップのスキル発動してます。あまりつなげてないですね。これ今2属性の項目しか出てませんけど、5属性くらい、4属性くらいですかね、ドロップで、コボクルで始めると、ちょっとつなぎづらくなるので、その辺の、スキルも、必須になってくると思います。これチュートリアル中ですね、簡単なのが、どんどん進んでいくと難しくなっていきます。これキャラクターがどんどんレベルアップしていくので、レベルを上げてですね、どんどん強くすると。でこの報酬がもらえるんですけど、少しですけど、オーブをここでちょこちょこ貯めていくのも、必要になっていきます。フレンド登録ですね。なので HP を回復するスキルを持っているモンスター、フレンドがいれば、どんどんフレンド登録した方がいいです。必要になっていきます。またここでもう長いですね。全然喋らないんですよ、キャラクターが。とかおとかフルボイスだともうちょっと楽しいんですけどね、豪華声優陣で、固めてもらえればもっといいアプリだったもんなと、十分楽しいですけどね。これドラグーンの試練ですね。これでテストですかね。ドラグーンなる、
見習いに、見習いのテストですかね。簡単です。チュートリアルなんで非常に簡単です。この最初に乗ってるドラゴンが弱いんで、ガチャで星4とかのドラゴン、モンスター使い始めるとすごい楽です。繋げてない。これ今のイージーミス、ボスまで繋げないと攻撃できません。よくある。これ多分ね、やっていただけると分かるんですが、テンパって、こんなところでテンパってんじゃねえよって感じですけど、テンパって、繋げないと攻撃できないってこともあります。フィールド上の、小ボックル、いらない小ボックルを消費するときなんかもサクサクっとつないで、欲しい小ボックルが集まるまで、サクサクっと、消していくっていうのもありなんだと思うんですが、まだその辺のスキルはですね、まだ持ち合わせていません。なのでどんどんつなぎます。今攻撃力アップ回復の、スキル発動してますね。これ誰の機能なのか。攻撃力とか、いい、スキルですね。こういうのは必要です。SS が弱い。本当の SS はもっと強いですよ。これ、モンスターによってですね。小ボックルもですね、2属性しか出てないんで、どんどん、これサポートモンスターのスキルだな。いいサポート、してくれるですね、このモンスター。いいスキル持ちますね。なのでね、スキル確か4つくらいあって、全部のスキル、解放すると多分もっと強くなるなと思いますね。なのでどんどんレベル上げながら、スキルの方も解放していくと、強くなっていくんじゃないかなと思いますね。そう簡単に、いけるもんなのか。リセマラしてですね、星5とか、出ちゃうと、レベル上げも大変ですし、上腕の方はなかなか苦労すると思いますが、なんか別の楽しみ方で、うまく、最初のね、レベル上げなんかは、楽しんでもらえるようなと思いますね。で、もうそろそろ、ガチャはまだかな。これレベルですかね、強化。涙の強化ということで、なんか涙の石みたいのを使ってですね、レベル上げができます。経験値を上げることができます。これはなんか加水涙を使って、経験値上げます。この涙はですね、なんかモンスターを売却したりすると、手に入るそうなので、いらないモンスターとかですね、どんどん打って、メインキャラクターのレベルを上げるっていうのを、楽しむ。簡単に上がるのかなと思います。で、進化するにはですね、なんかレベルをマックスまで上げなきゃいけないらしいので、星5が、リセマラで出たからといってですね、すぐに進化できるわけではありません。で、今これ、キャンペーンですかね、10連で星5以上1体確定です。こういう機会にね、リセマラどんどんするといいですね。まずこれはサービスですかね、ゼロオーブでガチャを引かしてくれます。でガチャの演出もなかなかですね、素晴らしいと思います。美しいですね。はい、出ました。星4の、グリホーク。グリホークですね。こいつに乗って、オーブを集めていきたいと思います。10連を引くにはオーブ500個必要なので、まだ39個ですね。長い道のりになると思いますが、ここで、この動画の最短リセマラというのは、最短で500個集める方法を、ご紹介していきます。なので、チュートリアルが終わった後に、これキャンペーンですかね。今のキャンペーンだと思うんですけど、オーブが確か350個くらいになります。それで、共闘マルチですね、他の人と、マルチ共闘で、顔合わせをして、オーブを500個まで貯めていきます。10人までは、1人につきオーブ20個くらいもらえますんで、8人9人くらいと顔合わせすると、10連引けます。なので最短で多分15分くらい、20分くらい、リセマラかかります。
なので、妥協というのも必要なのかもしれませんね。星5で妥協というのも。まだどのキャラクターが万能っていうのが全然わからないんで、なんとも言えないんですよね。なんでちょっとこいつ強そうだなとか、ピックアップされてる、モンスターとかを、優先的に、リセマラ終了でもいいのかなと、妥協してっていうのもありですね。もちろん狙ってる、モンスター出てくれればいいんですけど、そううまくいかないという。星6の、ガチャ 1% です。この 1% のためにリセマラ10何回して時間を潰すくらいならさっさとレベル上げして先に進んだ方がいいかもしれません。2回目のね、無課金でも2回目の10連は、多分そんなにかかんないで引けるはずなので、まず1回目でね、リセマラで、星5一体出ればいいのかもしれませんね。そのように妥協してどんどん進んでいく方がいいと思います。もうそろそろ、これでチュートリアルの方は終わりです。ここで、2章に入りましたね。今、2章の、1。ここでチュートリアルでこのボックスの方にですね、2章の1が終わると、オブ、もらえます。はい、今オブ350個まで溜まりました。350個。で、これで京都に行くんですが、京都に行く前にさっきガチャで引いた星4のモンスターを、デッキですね、編成していきます。グリホーク。これ武器にもなります。で、これが、武器にした方が盾にした方がいいのか、鎧にした方がいいのかっていうのはですね、性格なのかいろいろあるらしくて、その辺いまいちわかんないんですけど、いろいろいじって、強い組み合わせでいった方がいいと思います。顔合わせでですね、京都の顔合わせ最大370個、オーブがもらえるそうです。京都で、まず顔合わせするのに、ここでクエストを選びます。簡単なクエストでサクサク終わらせるのが無難でしょう。ここでスタンプというのがあるんですけど、スタンプ機能でですね、他の、京都で、一緒に戦ってくれる方に、応援やエールですね、エールや、ごめんねなんかもあるんで、失敗した時はガンガンごめんねした方がいいと思います。その方がみんな、やりやすいと思います。はい、ごめんねの気持ち大事です。ごめんね。この緑のコブクルつないでいきます。スキルが発動してない。スキルは赤コブクルかな。これ15秒です。1人15秒のターンで、15秒のうちに何回でも攻撃できますね。で、他の方がどんどんやってくるので、スタンプなんかでね、他の方の、応援をしたり、どうやって戦ってるのかとか、その辺を参考にしながらですね、見ていくと思います。今ボスの敵の、とこにこのなんですかね、敵の攻撃の、ガイドといいますか、敵の攻撃範囲が、表示されました。ラインにいると攻撃食らうので、その攻撃を避けたい場合は空いてるスペースをダブルタップですかね、ただっと押すと、その場所を移動できますので、攻撃をかわせます。攻撃かわすだけでも全然違うので、非常に重要です。なので相手の攻撃ターンと、タイムもですね見ていないといけません。今ラインに乗ったのかな。攻撃を受ける。次これ私の番ですね。はい、15秒です。で SS 溜まってます。 SS くらい。弱いぞ。今スキル発動です。攻撃アップのスキル発動してましたね。このコロックルで15秒非常に短いです。どんどんつないでください。頑張れーなんてね、ヘール送ってもらってます。ですね、スタンプもらったらスタンプ返すのが礼儀ですよね。その辺はみんなで楽しくやりましょう。顔は見えないですけど、みんな気持ちは一緒です。顔合わせのオーブが欲しい。顔合わせのオーブが欲しい。みんな気持ちは一緒です。みんなどんどんスタンプをしていきましょう。
やっぱりね、弱いキャラ使うと全然攻撃がね、食らわないんですよ。つなぎ方うんぬんじゃなくて、攻撃食らわないんで、最低でも星5の、星4とか、星5のモンスターで戦ってきた、攻撃今食らってますね。HP が。今みたく、ボスの攻撃の、範囲上にいると、普通に攻撃食らいますんで、避けてください、あの状態は。チェイン中でもタップすると、避けれます。これ避けて、そうです。ナイス。食らうかギリギリ回避できる。攻撃来なかった。はい、来ました。これです。レインボーコボックルだからで。これね、スマッシュタイム入ってます。これね、共闘中だと全員、これ自分で、ターン関係ありますね。全員今、チェイン繋いではず。全員、100人ヒット。これ4人の合計なんで、23.4 強い。共闘のね、楽しさというか、メリット、こういうところにあるんではないかと思いますね。みんなで繋いだ数だけ攻撃力が増すと。これは非常に楽しいです。なんでね、弱いうちはね、こんな程度のレベル上がるんで、ガンガンレベル上げていきましょう。で、この獲得アイテム、これ進化素材とかあんのかな。なんかもうアイテム、なんか、1人、2つずつ、宝箱をドロップしていきます。どんどんね、これですね、1人20個で、計60個。なので、3回くらいやればね、500個貯まります。どんどんマルチやっていきます。でね、この共闘で、顔合わせ、リセマラ中の顔合わせでも、強い人、一緒になったりするので、上手い人。その辺をね、どんどん参考にして、ただリセマラやるんじゃなくて、みんなどうやってんのかなーくらいの、この人うまいなーとか、こうやるんだっていうのをね、学びながらリセマラをするとですね、あんまりストレスなく、できるのかなと思います。で、それですね、このルーム、ありますが、このルームに、鍵かけられるそうです。この鍵かけとくと、かけた、鍵の、ルームにしか、表示されないとかなんちゃらって、まだやったことないんですけどね。これ友達とやるときなんかは、ルームに鍵つけてくるんですかね。もうこの時点でスタンプ押せますんで、マルチで入ってきてくれたら、よろしくなんつって、コミュニケーションガンガン取っとくと、自分がですね、いざ、失敗した時なんかに、温かい目で見てもらえると思います。こういうとこね、そっけないとね、なんか、へったくそだなとか思われちゃったりするのかなと思うので、ちょっと寂しいですね。なんで、こういうとこで、スタンプでですね、共に戦う、共闘する、仲間と、コミュニケーションを取っていった方がいいと思う。こういう、共闘でですね、確か、共闘でも、フレンド登録できると思ったので、強い人いたらフレンド登録しておいた方がいいです。特に星6とかね、星5の後半、レベル上がって後半でとか、そういう人の、モンスター非常に活躍してくれます。スキルとか特に解放してると。なので、どんどんその辺はね、フレンド登録して、ガンガン、味方をね、仲間をね、たくさん集めた方がいいと思います。これね、今3属性、フィールドには3属性のコボクルしかいないんですけど、これが4属性になったり、光のコボクルや闇のコボクルがですね、出てくるとちょっと厄介になるんでね、今のうちにですね、つなぎ方、コボクルの消費の仕方なんかも、意識しながらやると、ただリセマラやるんじゃなくて、プレイヤースキルにね、つながっていくと思いますね。なんかダメージ食らわないんですよね、やっぱり弱いキャラ使ってると。なのでこれ共闘するときはですね、強い人、とやったら 2,3 回で終わっちゃいますね。これ一周しないで終わっちゃうときあるんで、強い人とね、弱いうちは強い人と組んでる頃に楽ですね。で、これ1000食らったな。だいぶゲージが通りましたね。
でこれ多分リセマラ中の人あんまり意識してないと思いますけど、自分のモンスターのスキルなんかもね意識しながらやった方が、これは新しい。1830、今の何のスキル SS なんですよね。これはなんだ SS か。これはなんだ今のは。攻撃を出したのか、時間の無駄だったんではないか。ドンマイをしました。ドンマイ、多分ねこれ使ってる人、2P の人もですね多分自分の SS 把握しなかったんだと思いますね。私も初めて見ました。今何だったんですかね、あれは。意味があったのか。多分 2P の人もね正直今ごめんねのスタンプを押したい気持ちだと思います。67、全然ダメージは効いてないですね。やっぱまあ最初のうちはですねこんなもんなんですかね。なんでやっぱ星4号は使いたいですね。できればそういう人と、デッキにね、その辺組んでほしいですね。いくらリスマラ中とか。出ました。ここが楽しいスマッシュタイム。緑に甲府つないでます。これつないでる間もすぐ、つなぎますんで、また、動いてる間ですね、モンスターが動いてる間にもどんどんつなぎます。45ヒット、そして合計130ヒット。いけ、わあ、29点。はい、3552。共闘やっててね、弱い、モンスターで来る方いっぱいいますから、結局、今の、レインボーコボックルでですね、何タイムだったらスマッシュタイムですかね。攻撃で大体ゲージ吹っ飛びますんで、まあ安心してください。初級なら弱いモンスターでも全然、倒せます。フレンドの顔合わせして、ここでフレンド申請ができますね。なんで、強いモンスター、や、いいスキルを持ったモンスターがいれば今のタイミングでどんどん、フレンド申請して、仲間を増やしていった方が、フレンドがとりあえずね、フレンドにモンスターがいないとですね先に進むにつれてしんどくなります。何かフレンド申請、しといた方がいいです。結構はい、まあ、リスマラ終わってからで、構いません。来た。これがですね唯一の星6のこれなんだ、何ドラゴンだっけな。これが今唯一の、ガチャ出てる星6の、ドラゴンです。こいつね一発のダメージでかいんで、まあ最初のそのステータスが高いんで、どんどん、こういう人とですね交わせしてるとすごいスタッフが進みます。見せてもらう。今11個つなぎましたね。ここどんどんつなぎます。次緑でフィールド上にどんどん色が限定されてくると思うので、つないでいくうちに、もうどんどんつないでいきましょう。15秒しかない。私の攻撃は337です。次、ほら、ドラゴン見ましょう。攻撃力。さあ、いくついくか。終わってしまうんじゃないか。3300。3400。もうこれ終わりですね。死んじゃうんじゃないかな。大丈夫か。15000。次、これも星5のモンスターですかね。いいね押しちゃいましたね。あまりも強いダメージ叩き出してくれたので、これ終わりですね。なんかダメージ食らってるぞ。倒してる。あら、何これでも1400ですね。私のドラです。マルチも取られたので、これは星2のモンスターですかね。最初に使ってた。これ弱いんですね。どうせ1回ガチャ引いて星4出てるはずなんで、共闘するときは、デッキに星4のモンスター組みましょう。メインに乗るモンスター。それは最低限のマナーですかね。なるべくみんなね、リスマラしてる方と当たってると、どんどんサクサク進みたいと思うんでね、少しでもそういうキャラクター使うようにしましょう。これみんな買わせ、欲しいので、みんなスマッシュスキル。いまいちですね。648番。はい、出ました。
いきます。また3体くらい食らっちゃうな。4個5個くらいで3000くらっちゃうのか。ちゃ余裕ですね。やっぱこのモンスター欲しいです。これが唯一ガチャで、星6で、1% の確率で、出る、モンスターです。まあ今のところですね、はい、リリース、された当初では、これが星6唯一のモンスターです。ガチャでですね、星5から6に進化できるモンスターもいますけど、ガチャで出る星6の、唯一のモンスター 1%。この 1% のためにリステ回らしてる方多いんではないでしょうか。根気よくやってください。根気よく大事です。これでですね、多分オーブが500個、以上溜まったと思うので、ボックスから回収します。一括で受け取ると、はい、500個きましたね。500個以上。ここで10連ガチャ、星5、1体確定の10連ガチャです。これ今キャンペーンです。ゴールドドラゴン、これです。これが欲しいんです。これが出るまでリスマらせる方多いんではないでしょうか。10連ガチャで、この虹色のものが出てくると、星5以上確定ですかね。2個です。はい、出るかな。星5ですが、ライカ。HP 回復の SS 持ってますね。誰だ、キラスター。星4もね、いいスキルも、これ最初に出てきた。うまくダークユニコーン。星4でもいいスキル持ってる、モンスターいっぱいいますんで、ハーピーだな、これ。ハーピー。ダメじゃねえか。ゴールドトラ出ない。1% の壁は遠いですね。なので、星4もですね、結構今、星4も10体くらいいるのかな。10数体多分いると思いますけど、星4の、SS とかスキルをですね、確認して使えるモンスターどんどん優勢的に育てた方がいいと思います。はい、進化させ、星5になるモンスターもきっといるはずなんで、どんどん進化させて使っていくのも、ありだと思います。フレームウィングですね。これですね。星6がゴールドドラゴン、星5も10体くらいですかね。星4は20体くらいいるのかな。なので、星4もですね、どんどん育てて、星5に進化させたりすると、楽しいと思います。以上、これがリセマの動画でした。